知らん使い方ありがとうね。頑張りましたし、一生懸命ご飯食べる前にちょこっとゲームしてご飯食べてました。すごいグサッてさせた。ご飯美味しかったです。5月14日のパジャマザル公園見ながらお酒飲む。おお、14日のいつだ。14日の手伝っけ。私ここの生誕祭行くよ。あなたのパフォーマンス楽しみ。ありがとうございます。頑張ります。でおペンギンがまた通りました。かわいいよペンギン。本当にペンギンってなんてかわいいの。どうだ、いい感じかね。最近クルタンとも仲良くなった。そう、最近クルタンさんと仲良くなった。前からね結構話してるんですけど、前から話、なんか単同士っていうのがきっかけで話させていただきました。あのお披露目の日からちょっとずつ話させていただきました。ポニーテルヒナ、そうポニーテルヒナ。いつもニコニコって書いてあるうちは出すから、見つけたら僕オッケー。でもいつもニコニコっていううちはよく見る。よく見る気がする。すごく、なんでこの後お風呂入るのにめっちゃ綺麗にしてるんだか。さっきまでやってたんです。久しぶりにおつもりをしました。あ、めっちゃ前髪めっちゃ綺麗になった。なんか濃いね。うん、いい感じ。髪の毛が整いました。よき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 。こんばんこんばんは。エレタン、クルタンはタンタン姉妹って言われてるか、3人目です。ひなたんです。ひ
ひなたん、動物の森する、動物の森、そう、動物の森してしまう、めっちゃ久しぶりです。なんなら僕はロングピアスつけていくので覚えやすい、よく見ますよ、めっちゃ見る、っていうかめちゃめちゃ見るかも、よく見るじゃなくてなんかめっちゃ見るかも、超見る、なんかロングピアスつけて、だからなんか本当にいなくて分かりやすいです、覚えやすかった、ロングピアスをつけてる人がいないのでね、覚えやすかったです。昨日餃子美味しそうすぎ、美味しかったです、足りなかったから次は50個したいと思います。ひなたんやっほー、オタクも個性あるから動物の森みたいなもん、そうなの、個性あふれる、こんばんは、こんばんは、ひなたん、あ、ひなたん、やっほー、かわいい、ありがとうございます、今日餃子か、お、今日餃子食べたの、昨日餃子作ったんだ、わいは作ったんだ、今ワイは今餃子焼いて、おお、餃子焼いて、それは奇跡なのか、明日はお休みですね、ゆっくり寝れるかな、明日は皆さん、やっほー、今日はピザで、おー、いいねピザ、ひなたんの夜ご飯、今日ひなはなんとステーキでした、今日もかわいい、ありがとうございます、昨日の餃子美味しそうだった、からみんなで、みんなと一緒にで餃子って今食べ、おー今日餃子食べる人多いね、ありがとうございます、でも今年の6月移住するので、できる、お、本当にありがとうございます、今日の夕食は焼きうどん、お、皿うどんだった、皿うどんか、皿うどんいいね、うどん、ひなも大好きなんです、ステーキ、そうステーキ食べました、僕もう負けじゃないよ、ピザもいいよ、ピザも、ピザも美味しいじゃん、おにぎりとそばだったファイボク、ファイボクじゃないよ、今日揚げ餃子、おー揚げ餃子いいね、なんか先輩って結構こうやって前髪作る人多くない、ここで三角できる人、あのひろなさんとか、あのさーちゃんだけど、なっぴさんとか、かわいいって、今日はお寿司食べて、おお寿司ね、負けてないって、負けてないよ、ちなみに僕の餃子偶然、おー偶然なの、おおだね、ステーキペ、なんていうかね、ペロリかなでした、ステーキめちゃめちゃ美味しくて、あの一番最初に食べ終わっちゃった、そしたら美味しいってママにしたら、ママがお肉2個もくれました、ありがとうって感じ、本当に
神ですね、本当に。なんて優しいんだ。やだ、ひながママの肉取っちゃったみたいじゃん。ひなたん大好き、ひなも大好き。うららちゃんやここじゃん、ほんとに。餃子何個食べた？餃子、あの数えるのをすごく忘れていまして、あの多分15個食べました。足りなかったです。お肉おかわり、ひなさん。お肉おかわり、ひなた。そう、お肉もらいました。何グラム食べたの？え、何グラム？え、わかんない。何グラムかわかんない。後で聞いてきます。ひなた、やっほー。育ちもり本当に育ちもり。イベントの時ゲットしたお肉楽しみですね。あ、なんかゲットの仕方が分かんなくて、なんかもらえ方が分かんなくて、自然ともらえるのか、なんか来てもらえるのかみたいな、自分で何かをしてもらえるのかとかなと分かんなくなっちゃって、どっちなのかなって思っちゃってね。だって今日は焼肉を食べた。お、焼肉いいね。ありがママ、ありがママだって。ありがママ、メルさんの、メルさんと一緒で肉好きで食べること大好き、大好き、食べること大好き。え、メルさんも食べること大好きの？うん、嬉しい、大好き。メルさんも大好き。いっぱい食べて大きくなるんだよ。はーい。全然どうだろう。選ぶ種類のやつだとカタログが来る。多分ね。牛糸わかんないんですよ、ね。牛肉はごっつ牛も美味しい。おー、そうな。こんばんこんばん。達成したら6000に聞いて。誰が達成したかな、誰が達成したのかな。ひなたん、やっほー。そういえば先日パズドラ公演の時にメルさんのサインがあるロッカーを使いました。おー、ひなもよく大好きでよく行ってます。ロビーに遊びに行ってメルさんのロッカーを見に行ってます。遊びに行ってます。ロビー外も見えるし壁下も見れるし。お肉選ぶとき絶対迷うから、お母さんと一緒に悩んで怒る。そうだったね。でも僕食べること大好きで、かスイーツめっちゃ好きな。そうなの？いいね、スイーツ食べることも大好き。一緒だ、私もめちゃくちゃ食べる。ひなもめちゃくちゃ食べる方だと思います。朝は食べないけど。激甘、激甘なの？甘いの大好きなんだ。こんばんは、こんばんは。来週また公演の時手を振るね。ありがとうございます。手を振ってください。豚肉は脂身のところ食べたりす、え、わかんない、どこで食べてるか無意識だからな。こんばんは、こんばんは。あ、キャッチフレーズするの忘れていた。もうすぐ終わっちゃうけど。2月9日にてね、ふまれ、牛タン、豚タン。ありがとうございます。4ポイントは、カリ元気のところ、お肉大好き、福岡県出身、中学1年生、12歳の、ひなたんことやすいのです。よろしくお願いします。
フォローもしていただけると嬉しいです。27日連続配信ありがとうございます。うわー、毎日配信頑張ります。はい、ということで27日連続配信頑張ってます。27日連続配信ありがとうございます。毎日配信目指して頑張ります。それでは今日はお忙しい中こんな夜遅く来てくれてありがとうございました。それではギフト読みと男女読みして終わりたいと思います。終わりますじゃない、その後にスケッチタイムもあります。千丸を語る詩人ナイテクテさん、魔法のランプありがとうございます。千丸を語る詩人ナイテクテさん、ハートありがとうございます。安い地球八山さん、ペンギンが絨毯に乗ってるやつありがとうございます。デデちゃん、虹色の星ありがとうございます。マナフィーさん、魔法のランプありがとうございます。タンタンさん、花束ありがとうございます。チンアナゴさん、魔法のランプありがとうございます。ソラトスさん、紫の音符ありがとうございます。それでは男女を読みしたいと思います。13位、赤髪のなっちゃんさんありがとうございます。12位、右耳にきびさんありがとうございます。11位、ブタブタさんありがとうございます。10位、レナ1さんありがとうございます。9位、博多ひろたんさんありがとうございます。8位、ストラトスさんありがとうございます。7位、あなたのお家は3丁目さんありがとうございます。6位、デデちゃんありがとうございます。5位、マナフィーさんありがとうございます。4位、チンヤナゴさんありがとうございます。そして3位、じゃん、タンタンさんありがとうございます。そして第2位、じゃん、安い地球83さんありがとうございます。そして第1位、じゃん、さよならを語る詩人ナイテクテさんありがとうございます。ありがとうございます。14位です。あー惜しい、かわいそうだから言ってあげちゃおう。14位、平野さんありがとうございますありがとうございます。はい、ということで今かしこ初対面してジャッキーして終わりたいと思います。土曜日、あ、見えない、分かんなかった。27、これ、わかんない。27ってどっちなんだろう。OK。それではじゃんけんしたいと思います。いきますね。せーの。最初はグー、じゃんけんポン。ひなはチョキを出しました。グーの人はいいことあるかもしれません。パーの人、パーの人、チョキの人は次絶対に勝ってくださいね。それでは、バイバーイ。700ちょうど700ありがとうございました。700人の方ありがとうございました。それではバイバイ。5、4、3、2、1、バイバイ、おやすみなさーい。